船橋市、バーミヤンの船橋本町店です。本町通り店です。これから昼をいただきます。野菜炒め定食でドリンクバー付きということですね。これ今は全部タブレットで申し込みの形になってまして、ちょっと今もう行っちゃったんですけど、猫ちゃんロボットが配膳をしていきました。それではいただきます。2023年12月27日水曜日の昼です。